こんにちは。今日は全国の丸の子ファンの皆さん、丸の子ファンじゃないか、丸の子の刃ですね。はい。丸の子の刃、鬼滅の刃もね最終回しちゃったんで、今日はこの丸の子の刃で、ね、楽しんでもらおうかな。で、今のところこれ、はい、元幸さんのオールダイヤ 10P、はい、今のところ3連勝でしたかね。そうですね、連勝中です。結構ね、大手のメーカーさんのね、素晴らしい丸の子の歯と対決してきたんですけど、すべてこの元幸が制覇してきたんですよ、はい。で、いよいよそこに、まあ、最後の砦っていうわけじゃないですけど、この黒シャチ、はい、ハイコーキさんの方から、出てるこの黒シャチをですね、今回この元幸さんの歯にぶつけてみようかと、はい。結構コメント欄の方に、視聴者の方からも黒シャチ切れるよみたいな、投稿はコメントは前からいただいてたんで、僕もね、今回初めて黒シャチ使うので楽しみなんですけど、はい、早速じゃあカットしていきます。はい。で、まずはまあこちらの元幸さんの方から、使っていこうと思うんで、はい、お願いします。いや、楽しみだよね。いやー、待ちに待ったついに対決ですからね。よし、じゃあ元幸さんの方を行きます。お願いします。まあ相変わらず安定ですね。こっち側じゃないんでね、こっち側です。綺麗ですね。相変わらずの安定感もあります。やっぱりありませんね。元幸さん 10P は王者の貫禄ですね。貫禄ですね。さすがの、さすが。そしてそこからの、さあ、じゃあ待望のね、黒シャチ行ってみたいと思います。ちなみに山崎さんはこの黒シャチを使ったことは、はい、いや、ないです、ないです。じゃあ今回も初ですね、黒シャチは。じゃあ黒崎さん行ってみます。お願いします。音はあんまりだ。おお、これ結構いい勝負なんじゃない今回は。ねえ、あ、綺麗ですね。綺麗。まあ、これ結構いい勝負だね。正直。ああ。これね、こう、つけがたいね。今回の仕上がりは。山崎さんのその、いつもの切る感じとしてはどうなんですか？ね、音が今やっぱりこの黒シャチの方がちょっとこう、なんていうの、破裂音じゃないけど、ああやっちゃってんなと思ったけど、はい、
切った感じは正直元幸の方がいいです。切り味としては元幸の方がなんか、まあまあそれは俺もいつも使ってるから、うん、馴染みがあるのかもしれないけど、これでも結局そんなことよりも仕上がりだからね、一番大事なのは、うん、やっぱお客さんのところで求められるのはやっぱ最終的の仕上がりの部分なんで、これシャチじゃない？これどう？これシャチいったんじゃない？今回は。そうですね、厳密なとこ言うと、うん、確かにちょっとこことかかけ、そんな気にならないかけだけど、いやでも、まあ、シャチもまあ正直細かく言ったらあるけどね。あ、いやこれは、いやこれは今回これはちょっとね難しいっすね。これこれはちょっともうプロに任せますよ、私さん。いやこれこれはどうなんだろう。もう切れ味は正直同じっすね。あとは好みの問題ですかね。あとまあちょっと丸のこ一回また歯外しますけど、はい、いやーこれ仕上がりは正直これもどちらもイーブン、やっぱかなり精度高いですこの2枚は。うん、やっぱね、あの見てる方はもうコメントくれるだけあって、ほんとこれすごいいいっすね。確かに、はい、さあじゃあ今のもうこの仕上がり自体はお客さんの手元にこのね外壁材を施工して収める部分では一緒なので、今度は我々のまあ使い勝手というかコスパだったりとか、そういうところでも勝敗をつけるしかないのかな。そうですね、まあデザインとしてはね、まあ、正直そんな丸のこの刃のデザインっていうとそんなに気にならないと思うんですけど、そうですね、つけちゃったらもう分かんないですもんね。うん、ねえどうなんだろうね。じゃああとはこれも価格かなということでね、もうあとはもう値段で決めるしかないと。そうですね、というところで、はい、ちょっと笑っちゃうんですけど、どうしたんですか。もうちょくどいようですけど、はい、切れ味はもう正直これはもうこれ僕の個人的な意見なんであれですけど、正直もう同レベルです。ただあとは餅がね、何枚切った時にその差が出てくるっていうのはあるかもしれないですけど、まあデザイン面だったりとかそういったのもそんなにね評価のちょ対象にはならないので、最後はじゃあコスパだと。でコスパの部分で値段の部分です。でこれは定価ベースの判断なので、まあ、実際買うときはねどっちが安いとかあるかもしれないですけど、今回はもう定価ベースで、結果を発表させていただこうと思います。それでは第4回よいご系サイリング丸のこの刃勝者、元気ですか？元気だったんですよ。これね、いくら違うんですか？強者地さん、はい、定価で1万3000円で出てます。おお、高い。で、こちら元幸さん、はい、外壁達人の方は100パイ10ピンの方で12,900円なんですよ。もう100円だけこっちが安い、定価でね、はいはいはい、なので多分まあ結構ねこうルートでまあ開口期さんの方が安く売ってるお店とか元幸さんの方が安く売ってるお店ってあるかもしれないんですけど、一応定価ベースで、最終的にジャッジした時はもう本当もう100対99ぐらいですよ、だから。ね、どちらも一緒です。なので、値段も一緒ぐらいなので、ぜひ、これを見てるサイリング屋さん、ぜひね、黒シャツ使ってるよっていう人は、元幸さん。元幸さんとか使ってるよっていう人は、黒シャツさんの方を、ぜひちょっと使ってみて、
感想なんかもまたコメントをお寄せいただけると嬉しいなと思いますので。本当ですね。はい、なので今回、私、片山的にはまあ100円という、ね、勝敗をつけなければいけないという、これ本当大変ですね審査員こう落ち着けがたいっていうのはまさにこのことです。はい、いや非常にハイコーキさんのこの黒シャチ素晴らしい、まるでこの歯でした。はい、じゃあまあそういったところで、第4回漁業系丸のこの刃選手権終了とさせていただきます。お疲れ様です本日も、最後までご覧いただきましてありがとうございました。いいね、高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。さよなら。さよなら。